じゃあ、今、どこですか、沖縄の。思い出、すむいで。沖縄の大城上町と奄美カムイの、初対談というか、5月から、ご先祖以内のプロコースで、皆さんのご先祖の因縁を外すための、特別な内容を、講義を全国でやろうとしております。もう告知はしてますけど、ちょっとこれを伝えたいという思いを含めて、幸子上町と僕の思いを伝えたいと思います。はい、じゃあまず幸子さんから今回の、この先祖ことの、普段は多分人の相談を判断取ったりしてやってることだと思いますけど、それをこう全国の方に伝えたいと思った思いはどんな感じですか。最近ね、若い方が神事とかいろんなことをもう軽く見て、ああっていう、そうっていう簡単な気持ちでやるから、私はこの沖縄にあった素晴らしい神事を本土の方にも教えて、もっともっと神って偉大な神様だよっていうことをね、お願いすれば必ず、何かを答えてくれるっていうことで、私も、若い時からそういう経験をしてきて、一時は迷いもあったんですけれども、今はもう本当に神に委ねて初めて物事が動くんだなっていうのが分かりました。それでもう沖縄と言わず本土の方にも、沖縄の素晴らしいお祈りのやり方とか、また本土の、素晴らしい神様を沖縄でどう、するかということをね、みんなに伝えていきたいっていう思いです。僕も15年ぐらい前から沖縄に来て、大和の神事は自分で自然神とか、人格者はあまりやらなかったんですけど、なんとなくわかるんですけど、沖縄に来て、沖縄一般の方は先祖神というじゃないですか。で、その話を聞いたときに、こう、一人一人が、大体、ユダとか神中っていう方に教わったり、教育をお願いしたりっていう方が多かったんだけど、聞く人でこうなんか違ったりすることがたくさんあったんだけど、でこれはいずれなんか崩壊していくなと思ったら、沖縄軍の加盟中制度もなくなったし、で、人を導く人もバラバラになってるじゃないですか。そうなんですね。それが崩れると、一般の方々が今やろうとしていることが、一人一人判断を取って正しく道を示す方がいない、それがバラバラになってくるということが、これはちょっと恐ろしいことなんだと思って、でそれはもう実際にこう沖縄の相談事を聞いててどうですか。私のところに来るのはやっぱり先祖供養の悩みでどうすればいいのかなって言って、口で悪い知識を、伝えてきてる方が多いんですね。ただ昔沖縄ではここを拝めば幸せになるよとか、こういった教えがあったのだけど、私はその神様が何の神様であって、なぜあなたがそこに行ってそのお祈りをしないといけないかということをね、ちゃんと伝えて教えて、じゃあこの神様を、動かすっていうのかな、自分で。今まで眠ってる神様を、ちょっと奮い立たせて自分の味方につける。簡単に言えばね、昔の変な風習、ここ行って拝みなさいだけでは通らない今の世の中ね、もう時代がもうすごい流れになってるから、じゃあこの神様を何という神様だから、あなたはこの悩みをこの神様に訴えてきてって、したら神様も絶対分かってくれるから、少しでもあなたがいい方向にっていう、それが私の考えです。僕もいろんな方のこう神前をした方々と沖縄で会ったことあるんだけど、なんでそういうことをやってるのっていうのは修行中の方々ね、で聞くと、大概が、いや、ちょっと霊がかりしたり、眠れなくなったり、体が辛くなったり、親族にトラブルが多くてっていうことで、相談行ったら、先祖が怒ってるとか、先祖が泣いてるとかって、神がどうだこうだって、脅しの言葉を言うところがすごく多くて、恐怖心から始まって、1日3万円かけるものをずっと何百回やって、もう今聞いた中では2、3000万取られた人とかいますけど、だからそれやってよくならないんだけど、結局あなたの自己満じゃないのって、で、その言ってる神っていうのが本当にどういうものか分かってやってるのっていうのが分かりません、言われた通りにって
お金は儲かってるかもしれないけど、こんな導きしてたら絶対人離れるわと思ったので、ちゃんとやってらっしゃる方いるのわかんないけど、これ出会いなんでね、ちゃんとした方に出会えない方はやっぱぐるぐる回されてる方たくさんいますけど、でこれはヤマトも一緒で、スピ系から始まって日本中の神社巡りから沖縄に来る方も増えてきて、勝手に聖地行って勝手に自分の拝みするんだけど、それをよく言うんだけど、沖縄の人は喜ぶかいってそれを見てて、で、沖縄の人が喜ぶような祈りってあんたしてるって言ったら、いや、自分が喜んでるだけですって、そうだよねって。で、それでは何のための拝みか分からなくて、本来神って個人のためだけど僕はみんなのためにいらっしゃるからこそ、神を喜ばすような祈りをすると、その土地の人も関係もみんななるんじゃないのっていう話をするんだけどね。ここがなかなかちゃんと教わったことがなくて、じゃあどうしたらいいですかって聞かれたときに、確かに教わることがどこで教わっていいかまずないのと、聞いたこともないですよ、そういうことがあるのは。その妄想のスピ系の世界じゃなくて、ちゃんとこう、幸子さんもすごく修行されてね、いろんなお勉強してきた中で、一番何を大事にしてきたんですかね、この先導ごとするに。私は先導ごと、小さい時からそういうお役目を持って動いてたんだけど、ただやってるのか何なのか分かんなかったんですけども、でも私の中ではこの神が何の神なのか、どういうふうに通じていくのかっていうのが分からなかったもんで、一応自分の仕事の範囲から外れて神社勤めをして、じゃあ神はどういう神かと言って分かったから、じゃあ自分たちが沖縄が信じてるこの仏版はどこから来てるのか、それを教えるのが、私もいまいち定かではなかったもんでね、お坊さん修行をして、じゃあ仏の道っていうのを、今途中ではあるんですけどもね、これを、皆さんに分かりやすく簡単に、伝えられたらみんな楽しい祈りになるんじゃないかなっていうのが私の信念なんですね。私も目上の人たちから「ここ拝んできたらいいさ、したら上等になるよ」って、こういうことだけを言われてやってきたけど、じゃあこの神様が一体何の神様って聞いたら、これはあんたが勉強することだって、私が教えることじゃないとか言ってる人たちが多かったもんでね、ユタさんでもね、私も今この世界にはいるんですけども、じゃあ私から、みんなに教えていこう。まず自分がいろんな神を、わからないと教えることもできないし、引っかかりした言葉を使ったら、なんだ、本を読んでるだけじゃないかって言われるので、それを自分の魂の中に入れようとして、眠るのも1時間とか2時間しか眠らなくて、で、その間ずっと朝まで主人が、お仕事に行くまで、お勉強して、じゃあ自分に本当にそうであるのかという確信がまだ持てなかったんで、その場所に行って、もう何時間でも座って、本当に、そのお言葉通りの言葉なのか、ただ上辺の言葉なのかっていうことを正すために、3日もそこにいた時もあるんですね。だから今私が知ってること、私はもう今はっきり言って70です。で、ボケないうちにみんなにこのことを私が知ってる、私が家にあるコピー、本、全部みんなに見せてあげたい。みんなにそれを見せて、みんなが少しでも分かってもらって、神ごとに入りやすい方法を私はこれから、皆さんからも教えてもらいながら、私も上進して、頑張っていこうと思ってます。昔沖縄軍の仮眠中として登録されてて、その時に出会ったんだけど、僕は沖縄ルール全く無視して自然死の拝みっていうのは普通やらないんですよ、沖縄仮眠中としてはね。でそれに一緒に参加してくれて、もう沖縄で回っているようなことをやりましたけど、でその後に、大和の仏教のお坊さんの資格も取られたので、本当にいろいろお勉強がね、しっかりされてる方なので、なかなかいないですよ、沖縄でこんな人は。はい。だから、大和の良さも悪さも、沖縄の良さも悪さも分かってて、で僕もこの沖縄で勉強させてもらって、すごく両面いいところがあるんだけど、やっぱ人の口ですごく違うのでね、正しいものをちゃんと伝え残すっていう考え方とか、あと、基本がやっぱなってないとね、
その人は言いなり100%がいいわけじゃないとそう思うんで、やっぱ考える力を持たせたいよね。そだから、僕はずっと言ってるんだけど、仏壇も神棚もお墓もどんどん維持できなくなってくるから、う。うん。でも物が壊れてもいいけど、先祖が大事だ、思いはやっぱつながっていかんと、うん。やっぱこれを失礼すると、とんでもないことがやっぱ自分の体にも起きるんでね、全部先祖の血肉で僕らできてるから、やっぱ先祖をないがしろにすると、必ず結果が自分に来るんですよ。人のご縁も含めて。それが分かってるので、やっぱきちっとそういう構想を僕も話したいと思った時に思いが一緒だったんで、こういうことをやることになりました。はい。最後に何か伝えたいこと皆さんにありますか？まず神を知ること、知らなかったら聞くこと、聞いて恥ずかしいことはないんです。だから私もそうして年寄りたちから、代々伝わってきたのを沖縄のこの良さ、本当に沖縄の神は素晴らしいって私は思ってるんですね。本土にはそんなに行ったことはないんで、一般的な神だろうな、もっと素晴らしいんだろうなと思うんですけど、身近にある神、自分たちの神から信じる、そしてその神様からお言葉をいただくっていうのが、私は皆さんに少しでもいいから近づいてほしい。うん、私は神事になったらものすごく厳しいけども、普段は優しいところがあります。お料理上手で優しいうん、ですよ。だから、私が変な顔しているからといって、怒ってるわけではないんですね、私。だからどんどん聞いてもらったら、私もどんどん、なんか、脳みそからその言葉が発信してくるような気がするんで、何でも聞いてください。それがまた私の勉強にもなって、また、一つ教わった、じゃあ一つまたお勉強しようっていう、これが私のちょっと言葉は、あんまり上手な言葉は使えないんだけども、神を、皆さんに少しでも分かってもらいたいというこの願い、よろしくお願いします。今、地球創生のホームページで、申し込み目指してて、5月から月1回3時間ずつの講義があるんですけど、伝えたい思いってね、自分である程度になるための一番大事な要素だと思ってください。人のことを、他人のことをやらなくても別にいいんですけど、自分で自分のご先祖をきちっとできるだけで相当人生が変わるんです。まずこのことをちゃんと分かってほしいっていうコースをやりますので、ぜひ受講してください。じゃあ今日はこれで沖縄から終わります。ありがとうございます。よろしくお願いします。